こんばんは。こんばんは。大阪日帰りしました。こんばんは。今日は NMB48 さんの公演を見てきました。はい、 NMB劇場行ってきました。NMB劇場初めて、中に入ったのは初めてだけど、外は何回か通ったことあるよ。そう、大阪まで大阪日帰り中です。感動した。あ、一緒の空間にいたのかな。めっちゃ良かったです。本当に世代交代前夜公演、ずっと見たかったんですよ。なんかココスでワインくれたんだけど、なんでだろう、どういうこと。どういうことね。あずみんさんはね、 SKE さんの公演を興味に行ってたみたいで X で見ました。68番時代の写真エモすぎ。68番ってさ、写ってた68番、え、68番写ってた。なんで私がさ68番って言うの知ってるの。なんでたけしさん、いいね、ありがとう。いいねってしてる。これ絶対リコッツさんのアバターでしょ。青青さん、ありがとう。ペンさん、コーヒーさん、ありがとうございます。ユニバースさん、キリンジさん、ありがとう。クマ結婚して無理、ありがとう。無理ソータ活してきましたじゃん。あ、サインチさん結婚して無理、ありがとう。無理山活インクして、ありがとう。お疲れさん、ありがとう。飲み物、ナンバのオタクさんから68番 U なんだよねって送られてきました。やばーい、とうとうバレた。ちょっと言ってなかったんですけど、初カミングアウト。最近ね、U なモチベ爆上がりしてない。嬉しい、私もみんなへのモチベが爆上がり中だよ。嬉しいコメント。今着てる服可愛いです、ありがとうございます。これお気に入り、このパフスリーブが可愛いです。お疲れさん、可愛い、ありがとう。こんばんは。新しいアバター可愛い、これ、え、嬉しい。ちゃんと着替えてくれて嬉しい。みんな、ヒロさん、バーバブさん、氷のやつありがとう。今日、そう、今日ね、メール送ろうと思ったんよ。思ったんだけど、あの新幹線乗っててね、新幹線でね、メールを送ろうと思ったらね、あのトンネルチャレンジっていうのがあって、トンネルの中に入ってしまったらもう終わりなんですね。
そうだからちょっと厳しかった。そう NMB48 さん受けてました、9期生さん。だからめちゃくちゃ見に行きたくて、世代交代前夜公演を。そうだ、みんな名前とか顔とかも絶対わかるし、9期生さんめっちゃずっと見に行きたかったんですよ。でゆいかたんとずっと見に行きたい見に行きたいって言ってて、もうね、去年ぐらいからもうずっと、見に行こう見に行こう見に行こうって言ってたんだけど、なかなか見に行く機会がなくて、違う、行きたいですって言ってたんだけど、ダメなことが多くて、で今までその見れなかったのは千秋楽の日を見るためだって思って、今日見に行けてよかったです。あの写真エモいでしょ。神奈川と広島日帰り、確かに大阪と広島は意外と近かったかも。他のその東京とかに比べたらね、近い方だと思う。こんなに私も今日早く帰れると思ってなかった。いやでも明日も予定があるから早めに帰ろうって言って、パパッと買って帰ったの。ご飯食べて帰るかめっちゃ迷ったんだよね、ゆいかたんと。あと一歩で食べるところだった、食べて帰るところだった。世代交代行ってたんやばい。楽しかった。もうずっと見に来てくって最初のジェネレーションチェンジでもう本当に鳥肌でした。あのイントロがいいよね。前回の配信全然見れんかったからやっとアバターゲットできて嬉しい。でも絶対アバターは買えないでしょ。買えないでしょ。あ、みんな嬉しい、アバター来てくれてありがとう。あ、クルージング当たったっていた、いた、楽しみ、ありがとう。そう、新幹線板垣さん知ってる、池田さんも知ってるけど今日おらんかったみたい。え、池田天奈ちゃんいましたよ。あの2部先週、本当の千秋楽で出演してる、されてると思います。あのお会いしました、私も。そう、6時間半ぐらいでね、大阪からあの広島は行ける。ナイトクルージング石原優奈で申し込んだけど当たるか、え、嬉しすぎる、ありがとう。あれかな、あの二次申し込みですか。ありがとうございます。そう、 NMB さんの劇場は着席でした。そうだからさ、結構私がさ見に行きたいっていう、9期生さんのその公演を見に行きたいっていうのをさ、みんなが知ってるショールームで私が結構話すから、みんなにめっちゃマウント取られてたんだよね、お話し会で。私行ってきたよみたいな、 X とかでもめっちゃハッシュタグつけられた。そう、昼公演を見学させていただきました。そう、トンネル多いんよ。お、嬉しい、ユーナへの思い爆上がり中でどんどん埋まってます、埋めます。24フレットさんありがとう、氷のやつ。551の、あ、そう551ね、ゆうかたんと行こうと思っ
ったんで行こうと思って、なんかあの中で食べるところがあるじゃないですか、持ち帰りじゃなくて、 そこ行ったことがないから行ってみようって言って話してたんだけど、ちょっとメニュー見て違うところにした。大阪でな、あそうだ見せようと思ったんだった、ちょっと絡まって絡まってる。ゆうなさんありがとう。今広島住んでるリア友にめっちゃゆうなん布教しといた。待って天才すぎる、それはありがとう。しごでき二十フレートさんありがとう。ゆうなさんアイスありがとう。それはもう一生この、え、やば嬉しい。じゃあ一生変えないでねそれ言ったね、言ったね、これこの罪は重い。え、てんなちゃんと話した、え、話してはないけど挨拶はしましたそう、結構お会いしました、9期生さんとは。出演されてないメンバーの方も。ゆうなん好きすぎて最近やばいんですけど、どうしたら。そのままでお願いします。どうもしなくていいよ、その気持ちは。あきやくさんありがとう。てるいさんあっとゆうなん式、あそんなこと言っても結婚しない、ありがとう。嬉しい、可愛いって言ってくれてありがとう。てんさんありがとう。クルージング行きたいけど広島開催だとスケジュール厳しいよね。お話し会とかもさ3日連続やもんね。そう、じゃあ大阪で買ったもの紹介しようかな。じゃあそう、ゆうなんに話そうと思っていたこと忘れました。気になるからあの思い出して。アルフォート結婚して無理、ありがとう無理。え、トワイス見てたの？今度お話聞こうっと。ケイさんありがとう。クルージングファンクラブで申し込みたい。あ、あるよねやっぱさ、わかる気持ち。ダブル会員とかじゃないみたいなのよね。わかる、一般待ちみたいなのわかるそれでもしあったらぜひ来てほしいな。お、昨日はカナウサッチを満喫したので8月10から12はユーナを満喫します。楽しみ、ありがとう。お腹減った？どうしようか、寝てくださいねえみんな結構まだこのアバターポロポロいって嬉しい。お疲れさんありがとう、嬉しい。それな、3日連続イベントあるのすごいよね。友達とショートシマイク約束もしてた、マジ楽しみ、人生楽しんでる。あ、今日購入したのはこちらですNMB48 さんのグッズのショップも行って、マネージャーさんがなんですね、わざわざさ、休みだったマネージャーさんがついてきてくださってですね、公演を見に行くことができましたアクリルキーホルダーかな、さあ誰のでしょう。これを購入しました。楽しかった。ゆうかたんもこのキーホルダー買って帰った。こうやってね、 NMB 劇場でこうやって本当に結構マジでオタ活してきたやっぱね、
やっぱね、あのやっぱ見に行ったらこうなるんですよ、グッズを買って帰るっていう、やっぱりこうなってしまう。そう、アクスタと迷ったんよ。アクスタが1300円でこのアクリルキーホルダーが1100円だったんですよ。でもアクスタってさ、結構さ、あの大きくていいじゃないですか、めっちゃグッズって感じで、私アクスタ大好きなんですけど、でもなんかアクリルキーホルダーにしました。今日ネームビー劇場の前にいたのに知らんかった。知らんかった。そう、なんかさ、あの NMB48 さんのこの公演はめっちゃずっと見に行きたくて行ったんですけど、あの本当にさ、興味がなくてなんかアイドルさんのライブに連れて行かれたって時でもさ、なんかさ、なんか買っちゃうよね、グッズって。なんか別にそんなに好きじゃなくても、なんか 見て終わったらなんかグッズ買って帰っちゃってるみたいな、あるあるだよ、あるだよね。なんかお話し会行くだけのつもりでも、特にグッズを買う予定はなくても、なんか帰ってきたらなんかグッズいっぱい買って、なんか1万円ぐらい買ってるみたいな、5000円ぐらい買ってるみたいなことはよくあると思います。そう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 、記念として。でマネージャーさんにね、一緒に行ったから、一緒に行ったからね、これどうしよう迷うんですけどって言って話してたら、せっかく来たんやしみたいな、せっかく来たんやから買ったらみたいなことを言われて、いやそれはそうって思って、そう、買っちゃいました。でもめっちゃ可愛いから、あのお家に飾っておきます、記念にね、記念に買っちゃうんですよね。ジャパネットやばい。ジャパネットやばい。そう、フィルターがかかったっていうか、もう本当に結構好きだから嬉しい。なんかがいっぱいですね。なんかってまた口癖で言ってた。ちょっと知らないんだけど、気のせいかな。出席記念にね。そうそうそう、アクリルキーホルダー、塩月さんか山本さんかな。いや、言ってくれたら大阪案内したのに、連絡先知らないので。ガチ返しやばい。実は世代交代全公演大好き。これなんかちょっとそんな気がした。アクスタ切り取らないで飾る派ですな。そうそうそうなんですよ。でも今回はなんかアクリルキーホルダーにしました。で今日ずっとカバンにつけてたんだよね。ユナはクッキージュースにつけたりする。結構ファンの界隈の方に飲み会、ファン界隈飲み会みたいなのに流行ってると思うんですけど、私はジュースにつけたりはしませんね。食べ物に刺したりはしません。カメリアケイさんありがとう。でもまあ使い方はそれぞれだと思います。よく私のアクリルスタンドをさ、なんか飲み物に突っ込んだりアイスに刺したりしてるの、X を見て、お嬉しいって思ってます。お、もうあの時も結構本当に嬉しいから、あれ綺麗に拭いてねって感じで。でもめっちゃ嬉しい。ユーナナイトクルージングもしかんで、僕たまに嬉しい。もういつも来てくれて、ナイトクルージングも絶対当たりますように。おたかつしてるユーナ幸せそうで、見てるだけで元気出る、想像しただけで元気出てるやん。クルージングは千葉さん、かさこ、あ、残念なく言うのに申し、あ、3人申し込んだのかと思った、この文章の書き方。ありがとう。現役で言ったのは言うのだけ。え、カビシマユカちゃんと行きました、同期の。アトルさん可愛い、ありがとう。私はなんかちゃん好きです。富田奈々香さんのアクリルスタンドと生写真も大量発生してます、家に。こんばんは。
また名前変えてる。毎日配信365日やらなくてもアバター作れたの。これはなんか春のキャンペーンみたいな感じで、あのファンの方がキャンペーンでたくさんギフトを投げてくださって達成できて作ることができてます。ほんまにありがとうございます。そうだよ、これさ365日とかさ1000日とかさ、なんかたくさん配信しないとなんかあんまりデザインできないんだけど、 そんなキャンペーンがあってみんなが応援してくれたから作れてる。本当にありがとうございます。そう、やっぱ劇場っていいなってなりましたね。ユーナンコール隊って言うんだ、ユーナン界隈。ほんまに頼もしいわ。登山が趣味なの？こよりんちゃん、こよりんちゃん。まあ、クレさんありがとう。と頑張って出るってどんな気持ち？最初はてかさ、めちゃくちゃ最初のさ、私持っとんやけど、めっちゃ最初のさ、めちゃくちゃ最初のグッズをさもらったんですよね。一番最初の撮影な気がする。これやばい。この缶バッジが出た時はちょっともう自分の顔本当に無理かもってなりましたね。そのような気持ちです。でも今はもう慣れました。お、今日愛子さんが優待リアツ歌っていた。そうなの？アカペラで。なんかちゃん、わたさん取り合いません。伊藤ひろしさんありがとう。天さんありがとう。氷アイドル好きが集まった四国、本当にそれな。いちごもオタクだし、ゆい方もアイドル好きだし、私も好きだしね。そう、ナイトクルージングありがとうございます。お疲れさんありがとう。タコ、やっぱ配信増やしてからユーナンファン増えたよね。それは思います。私もめっちゃ思った。なんか写真集のイベントとか、クッキー写真集のイベントぐらいのとからかな、配信の頻度を増やしたらすごいなんかたくさんコメントしてくださったり見に来てくださったり、思います。嬉しい。ヒロさん結婚してありがとう。無理カメリアケサカワイありがとう。久しぶりございます。ありがとう、来てくれて忘れてない。そう、顔固まってるやつ。こんな感じの缶バッチ。もうちょっと本当にもうグッズはちょっとってなったんですけども、慣れました。一番最初の気持ちね。家族の反応を聞きたい。家族は多分5個ぐらいね、アクスタ飾ってるんだよね、窓に。まあ出窓に私のアクスタが5つぐらい飾ってあります。あとタオルもめちゃくちゃリビングに飾ってある。だから帰ったらグッズがある。普通に注文してるみたい。初めての自分のグッズ、あ、カラオケルームからか。なるほどね、確かにカラオケだったら優待やつあるのか。そういうことか。
イコノイジョイさん、イコノイジョイ2020 2023、違うな、2022行きました。一番最初ニアリーコジョイさんが初めて舞台に立った時ですかね。アイコジさんの言うたりやつめっちゃ良かった。聞きたいな。サインチさんありがとう。たけしさんありがとう。配信してたの見て優しくて可愛かったから言う直しになった。配信大事かも。嬉しい。なんかそのさ、なんで私のことをさ好きになってくれたのか理由聞くの、理由言ってくれるの嬉しい。いやな、本当にさらにファンが倍増していきそうな勢いね。嬉しい、ありがとう。最近は配信頻度安定してきた。本当家なんちのグッズは普通に飾ってるだけ。私の娘ですアピール誰にすねん。誰にすねん。そうそう、そうなんですよ。アクリルスタンドのことをフィギュアスタンドと言っています。初めて聞いた。なんか目がキラキラするかも。NM48 さんの公演どうでした？もう本当に最高でした。1曲目のジェネレーションチェンジがもう本当にもうずっと生で見たくて、公演と全部見たかったんですけども、その1曲目が本当にずっと楽しみで、もうすごかったです。刺激をもらいました。なんかもうもこれからのモチベーションがなかったわけではないんですけど、なんかあもっと頑張らなくちゃって思って、パフォーマンスちょっと一から見直そうって思いました。宮城さんからなんだ。私はイコラブさんから入りましたね。イコラブさん、ノイミーさん、ニアジョイさん、ノイミーさんで今全員好きです。でも連番しよう、やばい、行きたいんですよ。このジョイさんの2024マジで行きたいけど、どうだろう。イコラブさんの指揮ピア家なの寄せてもらって覚えた。サギのぬいぐるみゲットしてきた日の配信で言うなの。やば、懐かしすぎる。これでしょ。ちょっと待って、やば、絶対これやん。やっほー、やば。ちょっと一緒に配信しよう。今日配信でも言うなの良さが伝わります。嬉しい。バーバーバさんありがとう。さっきのキーホルダーは、これは板垣小百合ちゃんです。ぼやけてる。板垣小百合ちゃんはあれです、あの2年前ぐらいにグランキュー大阪に立つことがあって、あの NMB のオーディションで NMB48 さんの旧期生さんのオーディションでずっと一緒にいたんですよ。そう、大雨で落ち込んでます。大雨、ホフセジだ。なんだ、そうジェネレーションチェンジ、もうめちゃくちゃ好きな曲。今日さややんさんが桃鉄配信してた。桃鉄めっちゃやりたいんだけど、この前ね、あのひーちゃんといちごとりえちと
ゆいな4人で桃鉄してて、で私がちょっと遅れてひーちゃんの家に行ったんですよ。でそれで4人でやってたから、でも桃鉄ってさそんなすぐ終わるゲームじゃないから、ちょっとそうで私が行ってから1、2時間ぐらい終わんなくて、で見ててちょっとでもなんか長そうあのゲーム。でもめっちゃやりたいんだよね、めっちゃやりたいから、あのやろうと思います今度。で今度あのやりたいんだけど、ゆいながそう桃鉄にめっちゃハマっちゃって、ひーちゃんにも今日桃鉄やろうって言ってるんだけど、無理って言ってめっちゃ断られてる。私も今度桃鉄やりたい、やったことないんだよね。初期の頃のカキのクッションあるよ向こうに。NMB さんのダンスの講師、あきら先生がしっかり、あきらさん、あきら先生ともお会いしました。2年ぶりぐらいにお会いしました。嬉しい、公園でユーナにレッスンいっぱいもらってからずっとメロメロです。嬉しい、お互いその辺は覚えてるもの、覚えてますね覚えてた、覚えてました、嬉しかった。デイチがカスインチで桃鉄、カスインも桃鉄持ってたんだ、知らなかった。桃鉄やりたいな、集合桃鉄やろう、天才。すーくん結婚して無理、ありがとう無理。あ、板垣さん知らなかったので X 見に行ったら来たらとても可愛かった、かっこ覚え、めっちゃ可愛いんですよ、もうほんまにめっちゃ可愛い。ペンさんありがとう。 STU で頑張ってます、 STU 自己紹介はしました。あれごめんね、あんまりレスもらえないんですけど、送ってるのによそ見してるんじゃない全部人のせい桃鉄の名前負けるからってこと。サンキーのオールナイト桃鉄配信めっちゃ絶対楽しいよ。なんかさあの深夜にさ集まった時めっちゃ楽しいんだけどさ、それをもうずっと配信しておきたいよね。石原ちゃんかわいい、嬉しい、こんばんは。あ石原ちゃんと今年話したの、今年の3月だけなんやけど来年はたくさんねえ来てほしいな、待ってるね待って、前の公演です全然もらえない、はぁ、はぁ送った寝そしてたんじゃない。ゆなと話せるのオンラインだけ、オンライン話し会好きなんだよね私、対面もめっちゃ好きだけどオンライン話し会も本当に大好きめっちゃ楽しい、もう直接もめっちゃ楽しいけど、もうオンライン話し会もめっちゃ楽しい、オンライン話し会マジ大好き。ゆりかちゃんとね結構話すんだけど、オンライン話し会好きって話すなすのさんありがとう。え、もっといけないか、無理しないでね、無理しないで、場所とかもあるからね住んでる場所とかもあるから。そう私は話したいけどね、あの会いに来てくれないと話せないっていうのが難点。今日劇場前で見かけたけど2人とも可愛すぎました、オーラで本当に、あえ、うんうん、今日劇場前で見かけたけど、あ
そうなんだ、嬉しい、ありがとうございます嬉しい、ありがとうございます、来てくれてわざわざ嬉しい。夜にも持ってやると気づいたら朝になってるよ。そうなんですよ、なんかみんなで集まったら朝になるんですよね、いつも。めっちゃ写真とかたくさん撮れて、めっちゃ充実した一日だった。今日はもう本当に楽しかったから、まあまた行きたいけど、もう世代交代前夜公演は千秋楽でした本日本日あれオンライン楽しみすぎ、世代交代の話とかしよう、それはもう絶対しよう、楽しみすぎる。ゆなちゃんにいっぱい会うために配属希望岡山に出しました。待ってそれ大丈夫、私がなんか人生左右してない、それ大丈夫、ありがとう、ありがとう、よかったのかなそれで目を隠して会いに行きます、気をつけてね信号とか。オンライン追加して嬉しい。縁日は1日目と2日目はどっちがおすすめ？どっちもおすすめです。今さ、これでさ1日目がおすすめって言ってさ、そしたら2日目なんですけどっていう、2日目がおすすめって言ってさ、2日目なんです1日目なんですけどってなるでしょ。どっちもおすすめ、同じぐらい楽しいと思う。どっちも当たったら景品付きだし、どっちもいいと思う。じゃあ迷ったら1日目で、迷ったら1日目で、公演また見に来てください。過労のため気をつけて、もうたくさん寝て、今日は今すぐに、私の配信ももうあと20分以内には終わるので、10分以内か20分以内には終わるので早く寝てくださいね。困惑させないで、困惑させないで、同じ視力見えてよかった。私もです、もうめっちゃずっと見に行きたいって、去年ぐらいからずっと見に行きたいって言ってて、そう、今まで見に来れなかったのは絶対今日の千秋楽を見るためにあったですあったですあったです。迷ったらクルージングやばい、もう8月10日はナイトクルージングあります、一緒に船で旅行できます私たちともう集合がさ4時とかさ5時とかじゃなかった、だいたいイベントって午前集合、夕方解散ぐらいなのに、夜のイベントですね。そう、ゆうなの直接お話し会が1時間だけ、そうなんです、しかも時間が動かないからさ、もっと皆さんに会えるように頑張ります。配信終わらせない、どうやって、いやしやきさん結婚して無理、ありがとう無理、ナイトクルージング楽しみね、楽しみです、うん、ありがとうございます、お洋服似合うね、ありがとう。あとたった17分だから最後までやろう。わかった。悩む。バーバブさんありがとう。確かに17分とかすぐ過ぎちゃうよね。マクさん結婚してありがとう無理。今来たばかり、ユナのネックレスが可愛い、嬉しい、これ嬉しい、あんまり見えないかと思った。また公園も会いに行きます、愛にの愛が
っぱ愛なんだな。あ、これが愛なのかも、見ることができて嬉しかったです。 NMB さんの最新シングル、今さショールーム開いたんだけどさ、 STU のメンバーが配信してる中でさ、私の配信を見に来てくれてありがとうっていう気持ちになった。ありがとう、みんな見に来てくれてここにいてくれるルームの見に来てくれてありがとう。急にどういたしまして、やばい、それどういたしましてですよね。ありがとうね、見に来てくれてありがとう、優しい。ここしかルーム知らない、さすがに大嘘すぎてやばい。嬉しい、それでは聞いてください、愛の重さ。あ、ほら、ありがとうございます。二窓とかもね、ショールームユナンしかフォローしてない、やば、嬉しすぎる。それが本当なのか、実は四窓しているけど内緒で、内緒じゃないです。これをを買いましたね、洋服を買いました、今日アンミール大阪で。そうなんです、あ、今日の出来事はーな、そう大阪で、普通に公演が2時間ぐらいで、その写真とかもいろいろあって、全部終わるのが2時間から2時間半だったんだけど、それのあとはずっと自由時間で、そう、ずっとあの観光してました。大阪グリコ行った、グリコ初グリコ、あの辺行ったことあるんですけど、でもグリコの看板の前で写真を撮るのは初めてで、グリコしてきた。写真撮ったからまたメールとかブログとかでなんかやりたいと思います。 X とかなんか載せようかなって思います。よじゃない、ワンピース買ったんですよ。でも開封してない、それは当たり前です。またお話し会とかでしようかなって思います。お話し会の前にどっかに遊びに行ってプライベートで来てるかもしれません。そうなんですよ、公園を見てお買い物と観光充実してたね。そうなんです、しかも公園見る前に、あの大阪でご飯食べて、アイス食べて、それで集合場所に行って公園を見て挨拶させていただいて写真撮って、その後に何だっけ、あの NMB48 さんの10期生さん、 10期研究生、明日お披露目、お会いしました全員に。最近あの
お披露目されてた。グランド花月。グリコ撮ったことない？マジ？だからやばい、自分でセルフツッコミやばい。ユナ推しに弱いから心配。え、でしょ？でしょ？私は優柔不断なのでもうやばいです。劇場からそう遠くないよねグリコ。そう歩いて行ったけど、まあ暑かった。今日観光客たくさん、観光客の方がたくさんいました。観光客な、観光客じゃなくて観光客、観光客です、観光客です、観光客さん充実しました。ヨシトさんありがとうございます。今日のレポは収まらないです。観光客さん、観光客さん、観光客さん。アパレル店で店来たらおすすめされて買ってしまった。いやでもなんかもうこれ本当におすすめで、これもう本当に可愛くて、もう今本当にお買い得で、もうこれなんと 50% オフなんですよ。もうこれはもう在庫1点限りです。もうこれでこれが最後の一品ですと言われたら買っちゃいますね。うまいと思います、そういうの。推しに弱い。ラスト1点ですとか言われたらさ、ラスト1点でもうもうとっても人気でこれ最後の1点なんですよとか言われたらさ、買わん選択肢なくね、なくないですか？そう買っちゃうんですよそういうの。特にあ、でも欲しいって思ったら買っちゃいますね。高橋琴音さんかな、十期生さん。ショートカットっていうかボブぐらいの方、めっちゃ可愛かったです。今日お会いしたんですよ。こんばんは。そう、期間限定ものにも弱い。今日期間限定のあの食べ物を注文しちゃいました。バスバスガファスはもう一生言えないですね。バスバスガス発、バスガス爆発だって。うん、言えますね。相変わらずショート好きだな、やばい。確かに確かに、やっぱタイプ分かりやすいですね。たなたなさんありがとう、かわいい、ありがとう。炙りカルビ、ちょっと待って、炙りカルビは言えそう。炙りカルビ、ちょっと待って、本結構マジで本気でやってくださいよ。炙りカルビ、炙りカルビ、炙りカルビ、これどう、どうですか、これどう。言えるまで終われません。炙りカルビを言えるまで終われません。 OKOK です。これ文字を見ながら言ったら言える。炙りのカルビよ、ちょっとやらせて。炙りカルビ選手権、炙りカルビ選手権、言えるまで終われません。炙りカルビ、炙りカルビ炙りカルビ、炙りカルビ、炙りカルビ、どうですか、審査審査。
審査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 お願いします。微妙、もう一回今の惜しくない、もう一回炙りカルビ。言えたので終わります。おやすみなさい。シャケシャケさん結婚して無理今のできたよね、ありがとう。切れるまで、ちょっと待ってくださいね。大丈夫です。試しにもう一回言っとく。もういや、でもこれで言えんかったらキリが悪くなるからちょっと言わないことにした。クモは結婚してありがとう、無理。カメリアケイさんありがとう、マックさんありがとう、タコさん、タコさん、男女読んどこうかな。13位スッカーありがとうございます。12位ペンさんありがとうございます。11位ナスノさんありがとうございます。10位これ10位これやばすぎこっちね。10位オツアットンさんありがとうございます。9位バーバブさんありがとうございます。8位カメリアケイさんありがとうございます。7位テンさんありがとうございます。6位サインさんありがとうございます。5位トゥイさんありがとうございます。4位ニジヤンフレットさんありがとうございます。3位ユーナさんありがとうございます。2位はお疲れさんありがとうございます。1位はドゥルルルダン山勝ありがとう、ありがとうございました。壇上読み終わりました。ありがとう来てくれて。たこ焼き食べてない、あフルーツ飴食べました早口言葉は大会10回だ、大会大体10回ね、大体10回大体10回大体10回赤パジャマ青パジャマ黄パジャマは言えるよまたじゃあ早口対決をしましょう、みんなとね。生麦生米生卵生麦に言えるよ、言えるけど今日は言わない、今日は言わないです、キリが悪くなるので時間があるときにね言って終わりたいと思います。生麦生米生卵生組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 東京特許とか聞く、東京特許とか聞く、東京特許とか聞く、おやすみ。